はい、どうもサンタです。皆さん前回心配をかけて、すいませんでした。今はなんとか、無事に生きております。前回の話の続きからでいくと、1月の24日に、撮った動画の続きですね。あの後どうなったのかというところなんですが、まず結果から、いくと、腎盂腎炎っぽいということで、それは、無事なんとか乗り越えられました。しかし、次ですね、褥瘡と蜂窩織炎になりました。ちょっとこの辺はね、時系列を追って説明していくので、最初に結果というのをお知らせしました。まず、1月24日に撮った動画ですね。あの動画なんですけど、あの後、奥さんに病院ちょっと連れてってもらうかっていう話で、なってたと思うんですけど、あの時ちょうど停電が起きててね、病院に救急でこう行ったら、対応してくれるのかっていう電話をしたんですね。そしたら、あの停電が、大雪のせいで停電が起きてるということで、CT とかが使えないということで、来てもちょっと対応ができないみたいな、できないことはないんですけど、その CT 撮ったりとか、そういうのができないんですってなったんですね。で、他の病院とかに電話かけても、もう全然同じような感じで、だからちょっと行ってもあれかなってことで、なんとかね、その日、39度7分ぐらいを、キープした状態で、1日、乗り切りました。で、その時にもらってた薬なんですけど、一応ね、見返して、見たんですけど、セフジトレンピポキシルっていう名前の薬。細菌を殺し、感染を治療する薬ですということで、この薬が多分全然効いてなかったんですね。なんで、ちょっと、次の日、この薬をもらった病院のところに、朝、薬、奥さんにもらいに行ってもらって、1月25日ですね。1月25日の朝薬をもらって、飲みました。で、そのもらった薬が、レボフロキサシンという、これも細菌を殺し、感染症を治す作用があるみたいということで、これを飲んで、その日一日、寝ていました。そしたらね、夜に熱が下がって、もしかして薬効いてるのかなみたいな感じでした。で、その次、1月26日ですね。熱が、前日下がってたんで、これはいけるかなと思って、1月26日、そのまま、一日ね、ゆっくり、いたんですけど、また熱が38度ぐらいまで上がってきて、これもしかしたらぶり返すのかなってことで、ちょっと奥さんが、ちょっと救急で行こうということで、夕方、やれ夜やったかな。そうっすね、7時くらいやったかな。に、救急で病院に行って、で、一応見てもらいました。そしたら、多分ね、この、さっき言った、レボフロキサシンという薬が、効いてて、多分、こう、なんていうかな、一気にこの体調が、このぐっと下がって、ぐっと上がるわけじゃなく、下がって、上がって、下がって、上がって、ちょっとずつこうね、良くなっていくっていうのが、この特徴なんじゃないかなってことで、薬が効いてるよってことで、救急から帰ってきて、別になんか注射してもらったりとか、点滴打ってもらったりとか、そういうのはなかったです。その、担当してくれた先生がすごい詳しい方やったので、その話聞けて、安心して、帰ってきたということでした。で、次の日ね、体調も、熱もなかったんで、ちょっと一回仕事に出てみるかなってことで、仕事をして、で、
なんとかね、絶好調ではないって感じやったんですけど、なんとか、一日を乗り切った後、この日ですね、1月27日、この日にトイレと、お風呂があって、で、トイレとお風呂終わった後に、奥さんにお尻を見てもらったんですね。いつも、風呂上がりとか奥さんにお尻見てもらって、褥瘡がないかとか、そういうのを確認してもらったりしてるんですけど、あれ、褥瘡があるっていうことで、この時に褥瘡とその蜂窩織炎、漢字で書くとかっこいいんですけどね、この2つができていたということです。褥瘡っていうのは有名なね、床ずれってやつですね。ずっと一定のところに圧がかかっていると、できるものです。で、この蜂窩織炎っていうのは、細菌感染症ということで、褥瘡のところから、菌が入って、でそこで、皮膚がこうなんていうかな、硬くなって腫れ上がる、それが、蜂窩織炎です。で、ちょっとまずいぞということで、次の日皮膚科に行くってことになったんですけどね。それが1月28日の、朝皮膚科に行ってきて、診断がその褥瘡と、蜂窩織炎、その蜂窩織炎は褥瘡から来ているということでした。で、この時にもらった薬ですねが、蜂窩織炎、これのために、飲んでるのが、ビブラマイシンという薬ですね。なんか怖いこと書いてあるな。組み合わせに注意が必要な薬があります。これがこの蜂窩織炎を、抑える薬ですね。これをもらって、1日1錠ずつ飲むということです。で、褥瘡なんですけど、褥瘡は、だいたいね、10円玉を細くしたぐらいの形ですね、の大きさで、それに対する、薬がフィブラストスプレー、知ってる人は知ってると思うんですけど、その褥瘡で肉が減っているところにそのフィーブラストスプレーをかけると、肉が盛り上がってくるというやつですね。なんかうちの奥さんは肉眼形成とか言っとったな。そんな薬ですね。それとあとゲーベンですね。そのフィーブラストスプレーを褥瘡のところにかけて、でゲーベンのクリームを塗って、で、蜂窩織炎のところにもゲーベンのクリームを塗るという感じで、いてます。はい。とりあえず今こんな感じですね。はい。蜂窩織炎はね、僕前もなったことあるんですけど、ある程度したらね、治るんで全然大丈夫なんですが、褥瘡ですね。これはね、車椅子の方はもうずっと付き合っていくもんなんで、ね、どういうふうにしてならないかっていう、すごいね、注意していかないといけないんですけど、この褥瘡ができると本当にね、下手しい死ぬとこまであるんで、気をつけないといけません。ずっとね、車椅子に乗っているから、圧がね、ずっと一定のとこにかかりやすいっていうのも、そうなんですけど、はい。で、この褥瘡できた原因ですね、これはもうはっきりとしています。この腎盂腎炎でずっと体調が悪くて、ベッド上で寝てる時間が多くて、で、その時間の時に、できたんだなということですね。できた場所は尾骨です。お尻のこう2つね、あったら、なんていうかな、お尻が2つあって、骨が出てるところですね。一番座った時に骨がグッと出るところ、あそこなんですけど、あれの
あの場所にできましたね。だからその体調が悪い時にベッド上で、寝てる時間が多くて、なおかつ栄養状態も悪い、うん、であんまりその僕このベッド上でこのベッドですよね、ベッドで直走できるとは思ってなかったんで、その何て言うかな、ナーセントパッドって言っていつも尻に入れるクッションみたいなやつもうその昼間は全然入れてない状態でいたりとか、まあ、そういうのが良くなかったんでしょうね。で食べるものも全然食欲がそんなになかったんで、うどんとかおかゆとかそんなのばっか食べたんで、そういうのも良くなかったんでしょうね、はい、そういうのから、来ましたね。まあちょっとね、もうこの褥瘡できてしまったんでね、もう治すしかないんですけど、はい、ちょっといろいろとまた注意していきたいなと思います、うん。まあ、シャワーチェアに僕乗ってるんで、あれはね結構リスクもあるんで、まあ、こういうふうに褥瘡ねできた時にちょっとずっとそのシャワーチェアに乗っているっていうのは厳しいんで、またなんていうかな、それに対して、訪問看護入ってもらってちょっと対策を変えております。またこの辺については次回話していきたいと思います。まあね、まとめるとその腎盂腎炎、褥瘡放火試験というすんごい悪い流れで来てますね。で悪い時ってずっとこんな感じで続くんで、ちょっと落ち込みがちなんですけど、うん、まあ頑張ってね直していきたいと思います。食べるもんとか栄養とか量とかもね気をつけたりとか、あと行動も制限されるんで無理しないように上圧しっかりしながら、やっていきたいと思います、はい。皆さんもね褥瘡になったらね本当ねあっという間にできるんで、気をつけてくださいね。まあ僕をこう反面教師として、見てもらえばいいかなということで、まあこんな感じで近況報告でした。で、これね全然編集してないんですけど、いつもね僕 YouTube 動画編集するときってベッド上で自分の膝の上にパソコンを置いて編集するんですけど、今ちょっとベッド上でパソコン触るっていうのはもうやめているので、はい、ちょっともう編集をしばらく禁止ということで、こんな感じの動画になると思いますが、皆さんちょっとねこんな僕ですが応援またよろしくお願いします。はい、ということで最後までご視聴ありがとうございました。またのー。